今日は夕日を見かけてドライブします。すみません、今から高速道路でちょっとあのカメラ全然初めから見えないんですけど、めっちゃシャイな野郎みたいな感じになってるんですけど、今日はですね、海辺に夕日を見に行きたいと思います。夕日見に行くっていうことをしたかってんな。マジでおしゃれな生活は送ってないからな。多分高速で誰かが瓦礫を落としたんよなって感じで、もう今一車線全部木だらけやってんけど、軽とかそういうさ、ボックス系のさ車がすごい好きで、なんかその方が見晴らしがいいというか運転しやすいなって思ったんですけど、夏にね、なんか日産さんが急にね、よかったら電気自動車の試乗会来ませんかみたいな感じで言ってくださって、その試乗会って何やろってそんな気になるやんか。そりゃ行くしかないと思って、もう行ったらな、ほんまに私場違いやなって思うぐらい車好きのおじさんしかおらんみたいな、みんな三脚とか持ってこの車すごいねみたいな感じのとこ見せてんか、なんか6種類を私とおじさん5人とみんなで一列に並んでマリオカートみたいな感じで、なんかひたすらこういろんな車をさ、じゃあ5番さん次この車乗ってくださいとかってみんなこうイーンって運転するっていうね、なんかねハテナみたいな感じのね日を過ごさせてもらったんですけど、なんかそれからな、なんか今普通の乗用車乗ってるけど、前までマジでボックス型しか受け付けへんかったけど、運転上手じゃないからさ。てか今よくよく考えたら、私あれは今多分この乗ってる車最後彼とお別れする日に乗った車ですね。私はもうなんか多分何が何でもこう合わせたいみたいな気持ちにすごいなったから、なんかそれがあかんかったよな。別れの話をしてたところもね、私の家から結構近かったんで、一緒に家まで歩いて行って家送っていくわって言って、でも全然なんかなんていうの、そんななシビアな感じで別れてないんだ。最後も普通に、もう私からではあるけど手つないでちょけた感じのことを普通に喋ってたから、わしらよくなんかちょけた話をしてるから、運転しながら2人でショートコント教習所の卒業みたいな感じで、教官と生徒ごっこみたいなとかを一生しながら、ほんまにマジでくだらん話しながら向こうの家送っていってバイバーイでした。まあ、だから全然ね、なんかそんなにシビアな感じで別れてないんですよね。 LINE もしてるし、恋愛ってなんてこんな難しい。まあ別れの話も置いといて、ほじらせすぎてマジで童貞エピソードっていうのがね、楽しい思い出もあるから。初めてさ泊まりに来てくれた時に、前までシングルベッドやったんですよ。向こうも普通に私よりもガタイがいいし高いので、なんかでかいやつ2人で寝るのはちょっとな、狭すぎるなって思ってたから、なんかヤフー知恵袋でお泊まりシングルベッドとか調べたら、みんななんか別々に寝てるみたいなこと書いたんですよ、ベストアンサーに。私だけがいかがわしい気持ちでそのシングルベッドで2人で寝るめと思ったけど、世間のみんなシングルベッドでやっぱそれねえへんな、あの別々に寝るやなと思って、だから私ね来客用の布団出したんですよね。男の子がまずさ自分の家来てくれてるなんて今までなかったわけよ。だから足ちゃんと熟睡できた日になり、あ寝てる横で寝てるみたいな感じで寝れませんでした。いつも隣に来てくれてる日が今これ電気自動車乗ってんねんけど、マジ静かやな。なんかね車に対してのそういうね、最近なんかいろいろ見ちゃうねんな、道端のこういうの、ああの車乗ってる、あこの車乗ってるみたいな感じ。見てじゃんじゃじゃん、ちょうど夕日が沈む前に来れました。今日のトレイズファッションどう、色気ある？色気JK が向こうで青春してる。10月11月の目標は色気、2023年も色気だから、あの色気出てきたらまみちゃん色気出てきたねって言って、ちょうど夕日が沈む時に来れてよかった。ほんまはな味噌食べたかってんけど、味噌長さやったからセブンイレブンのなんかそういう秋っぽいの色かいろいろ買ってきた。マカロンと焼き芋シュークリームと、こんなん一人で海でしてんのおもろすぎな。今日の日没まであと20分ありますね。いやマジこの声で聞こえてよかった。セブンイレブンのさこのなさつまいものこれめっちゃ美味しいから食べてみてほしい。超美味しいねんな。であとホットコーヒー頼みました。最近な案外ブラックの濃いの得意じゃないわと思って結構薄めにしてますね。ブラックはこういう海とかも来たかったよな。正味これから例えばいいか、下心ダラダラで海行こやみたいな、別れたけど海行こやとか言って、やっぱみんなあれなんかな、別れたら友達とかに戻らんもんな。今は絶賛ねそんなに火が立ってないの、普通にな完璧にゼロにもまだならんくない、知らんけど男の人はあっさり切れんのかな。これいただきます。うん、これほんまに美味しい、めっちゃ美味しい。早もんローソンも美味しいけど、なんかセブン入れて種類めっちゃ多ない。スイーツコンビニスイーツとか開発するの楽しそう。続いて焼き芋シュークリーム、マジめっちゃいい絵やな。ちょ何回か夕日アタックしようと思ってるけど雨とかがあって、だから実際だからこうちゃんと今日超えたの3回目やな。いただきます。ここ覚えてますか、夏にマッチングアプリエピソードを募集した時に来た大阪のリンクーのところの海なんですけど、めっちゃいいよなここ。家近かったらめっちゃ来たいもん。ここでめっちゃ遊ばれたいわ。バグラかいてんのバレる。うん、これもめっちゃ美味しい。しかも溢れるほどクリーム綺麗やな。ここの海岸しかも砂浜じゃなくて白い石やからさ、お尻汚れへんしさいいねんな。
釣りしてるおじさんいっぱいやしさ、なんかこの前来た時カップルばっかりやってんけど、今日おじさんと JK と一人で黄昏れてる人ばっかり。ついてる日や。そしてこちらマカロンです。食べまくり。マカロン好きやねんな。マカロンでも当たりはずであるよな。おじちゃんと目合った。釣りしてるおじちゃんと2000年こうやってやって。おへん、まあ、もう火落ちるよな。映ってんのかな、火落ちるところ。いい空ですわ。今日来てよかった。やっぱ何でもかんでも黄昏るって大事やんな。なんか大阪から京都行く時とかに結構長いんですよ電車が。もうずっと外見に黄昏るの大好きやったな。よそ見してたら火落ちちゃった。バイバイ今日の夕日。よそ見してたら火が落ちました。こっちもめっちゃ綺麗やわ。夕焼けってこんなに綺麗やった。私のこのボコボコのこの声が映ってるけど、見てこれ、めっちゃ綺麗じゃないですか。こっちの景色綺麗。なんか私さ、今までさ恋愛ソングに全く共感できひんかったわけ。それってどういう状況のことを歌ってるんよ。歌詞がわからんくて、メロディーだけですごいいいなと思ったやつをすごい聞いたからさ、なんかこう作業とかした時うまく流してるんですけど、聞いたらそれってそういうこと言ってたんやとか。私だったらトイプレイが好きなんですけど、トイプレイの声音とダーマアスラをなんか言ってんなと思って聞いてたんですけど、好きがどうやらこうやら言ってんなとか思ったんですけど、改めて聞いたら、あ、今の自分にすごいこう当てはまってるやみたいな感じでさ、今更あの恋愛ソングのこう意味を知るみたいなね。前までは恋愛ソングなんか作らんとファイトソングばっか作ってほしいと思って、なんでこのように勇気づける系の音楽はこんな少ないんだろうみたいな、恋愛ソングばっかやみたいな。そりゃ気持ちがこう出るときやっぱ恋愛ソング書くかもしれへんけど、っていうぐらいのなんか人のあれに同情するっていう気持ちがね、想像でできないんですよね。自分が経験しないと。新しい自分になってどんどん可愛くなっていこう、でめっちゃ色気出していこう、頑張ります。コメントとかでな、色気ないって言われることが多いんですけど、でも動画でさ、みたいな感じで色気出すのもおかしくない？そういう話じゃないんかな。よし、グワーってさ、ドラゴンボールのさスーパーサイヤ人のそのキーみたいな感じでグワーってすぐ出せるものでもないもんな。色気って何？今日のこれはどうかな。もうあれやね、もうマッチングアプリ入れた。出戻りやで、出戻り。今すぐ彼氏が欲しいっていう気持ちはそんなないんですけど、男の人体制がないというか、普通にコミュニケーション取る練習した方がいいなと思って、まあ、そういうのために使ってみようと思います。友達ともまた今度飲みに行くときにスイッチバイクをって言ってる。その一番初めにね、一緒に行ってくれたこともその子しか行ってくれる友達がおらんねんな。フリーでもやっぱそういうなんかそういうところちょっと行くの怖いとかさ。でも自分的にな、やっぱなんか対面で会う方がなんか合うのかなと思うからな。喋った感じでどうかすごいね、わかるやんか。難しいよね。わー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 、やめて。今ふと目に入ってきたところで超カップルがチューしてた。こっちは JK とおっちゃんしかおらんけど、私ができひんチューを繰り広げられてる。っていうことで、暗くなってきたから帰ろうと思いましょうかね。楽しかった。いいよな、黄昏るって。黄昏るの大好きやわ。今日も動画見てくれてありがとうございました。もう全然今はこんなこうガクーみたいな、たまにやっぱそのね、思い返してあーとか思う時あるけど、もう今そういう気分じゃ全くないから、もう自分で自分のこともういじろうみたいな感じの気持ちになってるから、みんなも全然もうね、もうみたいな感じで聞いてくれたら嬉しいです。ということで、見てくれてありがとう。バイバーイ。